今週の徹子の部屋はまさに家族と再出発がキーワードの1週間です。今週の徹子の部屋はまさに家族と再出発がキーワードの1週間です。石原慎太郎さんと典子さんに育てられた個性あふれる石原よ。また毎章ごとにあなたへの一言メッセージもあります。日々の暮らしの中で自分もまだまだ捨てたもんじゃないなと思えるヒントがきっとどこかに見つかるはずです。人生は何度でもやり直せる。今週の5組がそれを証明してくれました。石原慎太郎さんと典子さんに育てられた個性あふれる石原4兄弟。漫才ブームを駆け抜け解散と再結成を経てもなお第一線で笑いを届けるザ・ぼんちのお二人。派遣社員から国会議員、そして人気コメンテーターへと転身した杉村太蔵さん。バラエティタレントでありながら書道家としてカンヌ国際映画祭に作品を出展する中山秀征さん。そして写真家篠山紀信さんと歌手南沙織さんの次男として生まれ、自分の道を静かに切り開いてきた篠山明信さん。それぞれの人生には親との葛藤や別れ、仕事のどん底からの再起、夫婦や子供との温かな時間がぎっしり詰まっています。今夜はそんな5組のほっこり感動涙お茶目名言の5つのおこぼれ話をゆっくり味わっていきましょう。うちのお二人、派遣社員から国会議員、そして人気コメンテーターへと転身した杉村太蔵さん。バラエティタレントでありながら書道家としてカンヌ国際映画祭に作品を出展する中山秀征さん。そして写真家篠山紀信さんと歌手南沙織さんの次男として生まれ、自分の道を静かに切り開いてきた篠山明信さん。それぞれの人生には親との葛藤や別れ、仕事のどん底からの再起、夫婦や子供との温かな時間がぎっしり詰まっています。この動画では番組本編では語りきれなかったこぼれ話や人生の裏側にある小さなきらめきまでそっとすくい上げてお届けします。今夜はそんな第1章、ほっこり色分けされたシャツとちょっと変わった家庭のルール。石原家には子供たちのシャツの色が兄弟ごとに決まっているというマイルールがありました。長男は青、次男は赤と洗濯物を取り込む母典子さんにとっては一目で誰のものかわかる便利な工夫。兄弟にとっては自分の色が与えられたような少し誇らしい気持ちにもなったといいます。忙しい父の代わりに家の中をきっちり切り盛りしたのは母典子さん。強烈な個性を持つ夫と4人の息子たち。家庭を会社に例えるなら典子さんはまさに事務長。食事の支度からスケジュール管理、親戚付き合いまで家族全体の段取りを一手に引き受けていました。兄弟が大人になってから振り返ると、お袋のあの采配がなかったらうちはもっとバラバラになっていたかもしれないと口を揃えるのだとか、賑やかで少し騒がしいけれどどこかあったかい、そんな石原家の日常が浮かんできます。心の一言メモ。家族のルールは時にちょっと変わっていてもいい。そこに込められた暮らしやすくしようという思いこそ一番の宝物なのかもしれません。第2章、感動。ヒマラヤの風と父の背中。5区のほっこり感動涙お茶目名言の5つのおこぼれ話をゆっくり味わっていきましょう。一組目て石原4兄弟。石原伸晃さん、良純さん、弘隆さん、信弘さん。作家で政治家の石原。寒さに触れながらも雄大な山々を見上げて歩いた少年時代。その背中に続くようにして歩くうちに世界の中の日本、日本の中の自分という視点を信晃さんは自然と身につけていきました。やがて政治記者を経て国会議員となり、日本の未来のためにと語る姿の原点にはあの山の稜線と父の背中があったのかもしれません。心の一言メモ。子供に見せる景色は言葉以上に残ります。遠くの山でも近くの公園でも一緒に見る体験が
心の支えになるのかもしれません。第3章、涙。父と母を見送った4兄弟の涙。慎太郎さんと家族を支え続けた母のり子さんのもとに生まれた石原4兄弟。長男信輝さんは政治家、次男良純さんは俳優で気象予報士、三尾弘隆さんは政治家、四男信輝さんは家下会社員を経て作家へと、それぞれ全く違う道を歩んできました。近年は両親との思い出と兄弟の絆を取ったエッセイ石原家の兄弟が話題になり、強烈な父とそれを支える俺たち、ようやく家族のことをちゃんと整理できたな。兄弟それぞれの視点から綴られた文章は、そのまま4人の息子から父と母への手紙のようでもあります。心の一言メモ。親との思い出は時間が経ってから少しずつ言葉になります。昔の写真や手紙を開いてみると、あの日の自分と今の自分がそっと握手してくれるかもしれません。第4章、お茶目。先生の言うことは聞くな。型破りな教育方針。石原家のしつけで有名なのが慎太郎さんの言葉、先生の言うことは聞くな。もちろん反抗しろという意味ではなく、自分の頭で考えろ、権威に流されるなというメッセージでした。子どもたちは学校で習ったことを家で父にぶつけ、父は真剣に議論を受けて立つ。時には外国の写真集を見せながら、世の中にはこんな価値観もあると教えることもあったそうです。家の中がそのまま小さな国会や文芸サロンのような場所になっていた石原家。厳しくもユーモラスで、どこか少年のような父の姿に兄弟は振り回されながらも大きな影響を受けていきました。心の一言メモ。時にはなんでと問い返すことも立派な学びです。素直さと疑問、その両方を持っている人はいくつになっても成長を続けられるのかもしれません。第5章、名言。父の伴侶はお袋にしか務まらなかった。良純さんが石原家の兄弟の中で語った言葉にこんな一節があります。父の伴侶はお袋にしか務まらなかった。強烈な個性を持つ父。時に家族を振り回し、怒鳴り声も飛ぶ。それでも母のり子さんは淡々と家事をこなし、スケジュールを管理し、兄弟を支え続けました。夫婦としてだけでなく、慎太郎という一人の作家、政治家を支える共同経営者のような存在でもあったのです。この言葉には、父への尊敬と同じぐらい、母への深い感謝と敬意が込められています。4兄弟それぞれが自分の家族を持つようになって初めて、両親の大変さが分かったと語っているのも印象的です。心の一言メモ。誰かを長く支え続けることは派手ではなくてもとてつもなく尊い仕事です。あなたのそばにもきっといなければ回らない誰かがいるはずです。2組目、漫才コンビザ・ぼんち。盆地治さん、里見正人さん。おさむちゃんです、正人ですの名乗りで一世を風靡した漫才コンビザ・ぼんち。1980年代の漫才ブームで全国の人気者になり、その後は解散と再結成を経験しながら今もステージに立ち続けています。母、そして4人兄弟の不思議で愛しい日常が改めて注目されています。第1章、ほっこり色分けされたシャツとちょっと変わった家庭のルール。石原家には子供第1章、ほっこり500円のギャラと楽屋の笑い声。若手時代、1日の出番が1回でも3回でもギャラはなんと500円。それでも2人は不満を言うよりもどうやったらもっと受けるかを真剣に考え続けました。狭い楽屋で先輩芸人やスタッフと一緒に弁当をつつきながらネタのアイデアを出し合う時間。地方の営業帰り、売店で買ったお菓子を分け合い、深夜の新幹線でくだらない話をして大笑いした日々。僕たちのシャツの色が兄弟ごとに決まっているというマイルールがありました。長男は青。心の一言メモ。報酬よりも誰かと一緒に笑った時間が心に残ります。忙しい毎日の中でちょっとした楽屋のような時間を作ってみたいですね。
第2章感動解散と再結成、墓前でつぶやいた助けてくれ。人気絶頂の33歳で一度コンビを解散したザ・ぼんち。別々の道を歩きながらも心のどこかで漫才への未練は消えなかったといいます。再び2人でやろうと決めたのは50歳になってから。しかし昔と同じネタでは受けない。体力も違う。その不安を抱えながらそれでもステージに立つ決心を固めた時、盆地治さんは亡き父の墓前で思わずこうつぶやきました。助けてくれ。その瞬間、もう一度ゼロから始めてもいいと腹をくくれたのだそうです。再結成後、2人は漫才に対する姿勢を見直し、ベテラン風を吹かさない、どの仕事も全力でという3つの約束を交わしました。心の一言メモ。やり直しは決して恥ずかしいことではありません。もう一度挑戦したいと願う気持ちこそ人生を前に進めるエンジンなのかもしれません。第3章涙、ブームの光と影、客席がシーンとした夜。漫才ブームの頃、テレビ局をバイクではしごしながら一日に何本もの番組を掛け持ちしていたというザ・ぼんち。次男は赤と洗濯物を取り込む母のり子さん。しかしそんな黄金期の裏側でお客さんが全く笑ってくれなかった夜も経験しています。新しいネタに挑戦したものの客席は終始シーンと静まり返るばかり。袖に戻った2人はこれはあかん、もうやめたいと本気で落ち込んだといいます。けれども次の日もまた舞台に立ち、昨日の失敗をどう生かすかをネタ合わせで語り合う。大きな拍手だけでなく静かな夜も含めて2人の漫才人生は続いてきました。心の一言メモにとっては一目で誰のものかわかる便利な工夫。兄弟にとっては自分の色が与えられたような少し。第4章お茶目。ベテラン風を吹かせたら終わり。お茶目な教授。再結成後2人が交わした約束の一つがベテラン風を吹かさないこと。楽屋では若手と同じように出番を待ち、スタッフにも気さくに声をかける。自分たちが偉そうになったらその瞬間に終わってしまうと語ります。舞台袖では今でも緊張しながら互いのネクタイを直し合い、今日も頼むで、こっちこそ頼むでと笑い合う2人の息子たち。家庭を会社に例えるならのりこさんはまさに事務長。食事の支度。心の一言メモ。年齢を重ねてもお願いします、ありがとうを素直に言える人は魅力的です。肩書きではなく笑顔と挨拶が人と人をつないでくれます。第5章名言。芸は自分のもの。ザ・ぼんち流生き方の名言。長いキャリアを振り返りながら2人が大切にしている言葉があります。からスケジュール管理、親戚付き合いまで、時代や流行が変わっても自分たちが面白いと思うことを磨き続ける。個性あふれる石原4兄弟。漫才ブームを駆け抜け解散と再結成を経てもなお、この姿勢は仕事にも家事にも趣味にも通じるかもしれません。誰かと比べるのではなく自分なりの芸を大切に育てていく。ザ・ぼんちの生き方そのものが一つの人生の芸のように感じられます。心の一言メモ。あなたにしかできない芸はきっと日常のどこかに隠れています。小さなこだわりをどうか誇りに思ってあげてください。礼拝がなかったらうちはもっとバラバラになっていたかもしれないと口を揃えるのだとか、賑やかで少し騒がしいけれどどこかあったかい、そんな石原家の日常が浮かんできます。家族のルールは時にちょっと変わっていてもいい。そこにジェットコースターのような人生を歩んできたのが杉村太蔵さんです。褒められた暮らしやすくしようという思いこそ一番の宝物なのかもしれません。第2章感動。ヒマラヤの風と父の背中。信手第1章ほっこり。テニス少年と医療一家、家族に挟まれた青春。杉村家は祖父も父も歯科医という医療一家。長男である太蔵さんには当然のように将来は歯医者だろうという空気が流れていました。しかし本人が夢中になったのはラケットを握ること。高校時代には
テニスで国体優勝を果たし、この道で食べていくのではと周囲も期待しました。てるさんが中学受験に合格した時、父慎太郎さんはご褒美にヒマラヤ旅行へ連れて行きました。想像を超える大自然の景色の中、父は政治家としてではなく、医療一家ならではの厳しさと、どこかユーモラスな家庭の雰囲気が泰造さんのポジティブさの原点なのかもしれません。心の一言目もなく、一人の冒険好きな男として子供に世界を見せようとします。寒さに触れながらも雄大な山々を見上げて歩いた少年時代、その第2章、感動、大学中退、清掃員、そして外資系証券マンへ、テニスで華々しい結果を残したものの、その後の進路は決して順風満帆ではありませんでした。を信輝さんは自然と身につき、就職活動もうまくいかず、派遣社員としてオフィスビルの清掃をする日々。そんなある日、清掃先のフロアに入っていた外資系証券会社の社員から声をかけられたことが人生のターニングポイントになります。君、なかなかいい目をしているね。うちで働いてみないか。そこから必死に勉強して証券マンとして頭角を現し、やがて政界への道へと進んでいきました。掃除道具を持っていた青年がスーツを着てトレーディングルームに立つまでの道のりは、まさにドラマ以上のドラマです。心の一言メモ。今の仕事が次のステージへの入り口かもしれません。どんな仕事でも一生懸命やっていると思いがけない人が見ていてくれるものです。当選と父の背中があったのかもしれません。子供に見せる景色は言葉以上に残ります。2005年、26歳で衆院議員に初当選した泰造さん。喜びのあまり口をついて出たのが、料亭に行ってみたいという一言でした。この奔放発言は大きな批判を呼び、軽率だ、政治を何だと思っているのかと叩かれることに。その後本人は反省会見を開き、涙をにじませながら自分の未熟さを素直に認めました。この経験について泰造さんは、今でも人生で一番恥ずかしく、でも大事な出来事だったと語ります。自分の失敗から逃げず、笑い話に変えるまでには長い時間が必要でした。心の一言メモ。失言や失敗は時間が経てばネタにも教科書にもなります。今は辛くてもいつか笑って話せる日が来ると信じてみたいですね。遠くの山でも近くの公園でも一緒に見る体験が、議員としての4年間を終えた後、泰造さんは選挙で落選、肩書きを失い、一時は無職の状態になりました。その時に彼が選んだのは、政治の世界にしがみつくのではなく、自分で稼ぐ力をつけるという道。不動産投資や企業のアドバイザーとしての仕事に挑戦し、やがて億を超える資産家としても知られるようになります。本人はテレビで、カフェラテ1杯分のお金でもコツコツ投資すれば未来が変わると、どこかお茶目に語っています。政治家時代のしくじりも、今では講演会やバラエティでの鉄板ネタ。転んでもただでは起きない、その明るさが泰造さんらしさです。心の一言メモ。心の支えになるのかもしれません。第3章、涙。父と貯金も経験も少しずつ自分銀行に積み立てていきたいですね。第5章、名言。チャンスは準備している人のところに来る。泰造さんがよく口にするのが、チャンスは準備している人のところにしか来ないという考え方です。清掃員の時も、証券マンになってからも、議員として働いた時も、その場でできることを全力でやってきたと母を見送った4兄弟の涙。2022年、父慎太郎さんが逝去。その30日か後には母典子さんも旅立ちました。派手に見えるキャリアの裏側には地味な準備と毎日の積み重ねがありました。心の一言メモ。いつかのために今日できる小さな準備を一つ。ノートを開く、家計簿をつける、体を少し動かす。その一歩が未来のチャンスを呼ぶのかもしれません。
あまりにも短い間に両親はバラエティ番組の司会者として長く活躍しながら、近年は書道家としても注目されている中山秀征さん。相次いで見送ることになった4兄弟。葬儀や相続など事務的な手続きに追われる中で、ふとした瞬間に押し寄せる喪失感。飛行機で移動中、芸能生活で培った明るさと人一倍まっすぐなサービス精神。その根っこには少年時代から続けてきた書道と家族や地元への深い愛情があります。第一章ほっこり。少年の頃から続く隅の時間。中山さんが書道を始めたのはまだ小学生の頃。エッセイの構成をしていた吉住さんは、両親との思い出を取った最終章を読み返しながら涙が止まらなくなったと語っています。俺テレビに出るようになってからも忙しいスケジュールの合間に筆を持ち続け、地元藤岡市で初の書展を開催。ようやく家族のことをちゃんと整理できたな。兄弟それぞれの視点から綴られた文章は、そのまま4人の息子から父と母への手紙のようでもあります。親との思い出はステージの上では賑やかな司会者。時間が経ってから少しずつ言葉になります。昔の写真や手紙を開いてみると、あの日の自分、心の一言メモ。賑やかな毎日の中にも心を落ち着ける自分だけの時間があると、少しだけ呼吸が楽になります。あなたの隅の時間はどんな時間でしょうか。第2章感動カンヌでの作品展、魂の叫びを世界へと、今の自分がそっと握手してくれるかもしれません。第4章お茶目。カンヌ国際映画祭の会場で作品展を開くことになりました。先生の言うことは聞くな。型破りな教育方針。石原家のしつけで有名なのが慎太郎さんの言葉、先生の言うことは聞くな。もちろん反抗しろという意味ではなく、自分の頭で考えろ、権威に流されるなというメッセージでした。子どもたちは学校で習ったことを家で父に、中山さんは文字の一画一画に自分の魂の叫びを込めたいと語ります。ぶつけ、父は真剣に議論を受けて立つ。時には外国の写真集を見せながら、世の中にはこんな価値観もあると教える。心の一言メモすることもあったそうです。家の中がそのまま小さな国会や文芸サロンのような場所になっていた石原家。厳しくもユーモラスで、どこか少年のような父の第3章涙。ボーリング少年プロテスト不合格の涙。実は中山さん、若い頃はプロボーラーを目指してアメリカで武者修行をしていた時期もあります。しかしプロテストには合格できず、夢は一度そこで途切れてしまいました。思い描いていた将来像が壊れた時の虚しさ。それでもだったら別の形で人を楽しませようと気持ちを切り替え、タレントの道を選んだ中山さん。悔しさを知っているからこそ、挑戦する人の気持ちに寄り添える司会者になったのかもしれません。心の一言メモ。叶わなかった夢が別の形で実現することもあります。あの経験があったからと言える日がきっとどこかで待っています。第4章お茶目。スタジオを今に変えるお茶目な気遣い。長寿番組の司会やゲストとして活躍してきた中山さん。明るいツッコミと軽快なトークの裏には、共演者やスタッフが少しでもリラックスできるようにという細かな気遣いがあります。収録前には緊張している若手タレントにこっそり冗談を仕掛けて笑わせたり、スタッフの名前を覚えてさりげなく声をかけたり、スタジオをみんなの今のような空気に変えることができるのは中山さんの大きな魅力です。心の一言メモ姿に兄弟は振り回されながらも大きな影響を受けていきました。時にはなんでと問い返すことも立派な学びです。素直さ。第5章名言。続けていれば必ず誰かが見ていてくれる。書道もタレント業もボーリングも中山さんの人生を貫いているのは続けるという姿勢です。カンヌでの作品展が決まった時も、地元で地道に書き続けてきたことを誰かが見ていてくれたと語りました。派手な自己 PR よりもコツコツと続けること。
その先に思いもよらないご縁やチャンスが待っている。そんな中山さんの言葉はどの世代にも静かに響きます。心の一言メモ、今日も同じことを繰り返しているようで、少しずつ積み重なっています。続けるあなたをきっとどこかで誰かが見ています。5人目篠山輝信さん、写真家篠山紀信さんと元アイドル歌手南沙織さんの次男として生まれた篠山輝信さん。俳優としてデビューし、 NHK の情報番組「朝一のリポーターとしても親しまれてきました。華やかな家庭に見えますが、本人は2世として見られる葛藤や自分の足で立ちたいという思いと向き合いながら静かにキャリアを築いてきました。第一章ほっこり。病弱な祖母を持って描いた医者の夢。幼い頃、輝信さんは医師になることを夢見ていましたと疑問。その両方を持っている人はいくつになっておばあちゃんの病気を治してあげたいという素朴な願いが将来の夢につながっていたのです。結局道は芸能の仕事へと変わりますが、誰かのために役に立ちたいという気持ちは今もリポーターとしての姿勢に受け継がれているように感じられます。心の一言メモ。子供の頃の夢は形を変えても心のどこかに残っています。あの時の思いを今の自分なりの方法で生かしてみたいですね。第2章、感動舞台とテレビ。コツコツ積み重ねた役者人生。大学卒業後、輝信さんは舞台出演をきっかけに俳優の道へ。でも成長を続けられるのかもしれません。第5章、名言。父の伴侶はおふくろにしか務まらなかった。良純さんが石原家山秀幸さん、そして写真家篠山紀信さんと歌手南沙織さんの次男として生まれ、自分の道を静かに切り開いてきた篠山輝信さん。そこには自分も誰かの応援団でありたいという静かな情熱が感じられます。心の一言メモ。スポットライトの中心に立つだけが輝き方ではありません。誰かを照らす側に回ることで自分自身も温かい光に包まれることがあります。第3章、涙。シナリオコンクールで掴んだ自信の涙。2012年、輝信さんは自ら書いたシナリオで脚本賞を受賞しました。テーマは何も語らない祖父の物語。祖母から祖父の話をほとんど聞けないまま育ち、大人になってからその沈黙の重さと向き合おうとした自身の経験がベースになっています。有名な両親を持つ2世タレントとして見られることに悩み、自分の言葉で物語を紡ぐことに挑戦した作品。受賞の知らせを聞いた時、輝信さんは初めて自分の力で掴んだと思えたと胸が熱くなったといいます。心の一言メモ。誰かの陰にいるように感じる時こそ自分の物語を書き始めるチャンスです。ノート1ページからでもあなたの物語は始められます。第4章、お茶目。賑やかな家族の笑顔。今では弟夫婦の子供たちも含め、おじいちゃんおばあちゃんになった2人の姿を輝信さんはとにかく孫たちにメロメロで面白いと笑いながら語っています。芸術一家ならではのちょっと個性的でもどこかほっこりする家族の風景です。心の一言メモ。家族の形はそれぞれ。でも誰かの笑顔を一緒に喜べる関係があれば、それだけで十分いい家族なのかもしれません。第5章、名言。静かに自分の足で立つ。華やかな両親と有名な名字に囲まれて育った輝信さん。それでも彼が選んだのは静かに自分の足で立つという生き方でした。インタビューでは親の名前に頼らず自分の仕事で信頼を得たいと語る一方で、それでも両親の存在には感謝しているとまっすぐな言葉を残しています。派手さはなくともコツコツと仕事を続け、家族やスタッフからの信頼を積み重ねていく。その姿は静かな光を放つ人生のきらめきそのものです。心の一言メモ。大きな声で自分をアピールしなくても誠実に続けた仕事は必ず誰かの心に届きます。静かな光も確かに周りを照らしています。それでも母のり子さんは淡々と家事をこなし、スケジュールを管理し、
兄弟を支え続けました。夫婦としてだけでなく、慎太郎という一人の作家政治家を支える共同経営者のような存在でもあったのです。この言葉には父への尊敬と同じぐらい母への深い感謝と敬意が込められています。4兄弟それぞれがもし心に残った一言やエピソードがあれば、今夜眠りにつく前にそっと自分の人生に重ねてみてください。徹子の部屋こぼれ話では、来週もまた徹子の部屋のゲストたちのほっこり感動涙お茶目名言の5つのおこぼれ話をお届けしていきます。いいねとチャンネル登録をいただけると次回の動画の通知が届きますので、ぜひぜひお願いいたします。最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。